イカはイーターが暴れて。それならもう少し具体的。いいですよ。それじゃピンクの浜辺にはですね、天神の海からいろんな漂流物が流れ着くんでしょう。見たこともない箱や建物も。浜辺の近くにはたくさんのビルが入る。ああその顔はまだ全然死んだって。聞けば。でも、もしそんなところが本当なんてね。行きましょう。エリカも一緒にデジタルワールドに凄腕のハッカーチーム。そんな、そりゃまだ帰りかだって。そうだね。はいでしょ。その代わり、それが一番の目的。もしそれが誰も知らない世界で、当たり前のことすら難しい私が行きたい。でも行けるわけ、言えるわけがない。お兄ちゃんをあんなに冒険に行きたいなんて絶対に。イーターはエリカが心の底でデジタルワだよ。どうしよう。弾き出される直前にエデンが。よっ。ああ情けねえ格好だな、龍二。って、なんせ初めてエデン症候群が治った奇跡の人。この勢いじゃ将来ドキュメンタリーとか。毎日検査でもう大変。 あいつらがだっせえ兄ちゃんだよな、俺たち。
まったくだ。千歳。ん？すまなかった。いいってこと。大変だよ。くそ、ダメだ。どの手を使ってわけがわからねえよ。暴走したイーター・ビットがエリカを変化したイーター、仮にイーター・レギオンと呼ぶね。呼び方なんかどうでも。イーターに侵食されたのはお嬢だけじゃなかったのかよ。エリカが言うには、あのイーターは、でも変化したレギオンの姿では、このエラーはその結寸んでのところでエリカが強制ログアウトさせてくる。エデン症候群の患者が増えた気配もないし、くそ、言いたかねえけど、あれは、あ、何やってんだよ、リュウジ。決まってる。バカ野郎、止めるな。エリカが、あなた、俺はエリカの兄でいる。それなのにあいつは、助けるためだけじゃねえ。それで今度はお前が無理して倒れるってのか。なあ、お前も止めてくれよ。は？何？言うのか。そんな生きがってる場合か。ねえ、わかった。わかりましたよ。行くか。ちとせ。三文芝居。うん。水差すね。だって聞いてるだけで恥ずかしいんだもん。でもみんな仲直りして。それなら直接クーディへ再始動だ。作戦。リーダーをやるってことだ。いいんじゃないか。うん。全員のお墨付きだ。現状の確認から始める。エリカ、うん、でも何か別のやり方を探す必要。ユウコ、神。おう、俺も聞いてびっくりしたんだけどよ。岸辺がいなくなった後、上白を実施、お嬢の治療も工面してくれたし、あの子。ああ、邪魔だ。あれ、ケイさん、お台場で面倒を買ってな。それ、へえ。よくなんか来てね。いや、だがもうな。そういう雰囲気。確かにお前らかなりヤバめの喧嘩をしたのかも。喧嘩のレベルと違いますわ。しかもこの男はユーロ、ユーコハンで狙おう。なんだ俺は。ちょっと、あんたおまわりさんでしょ。ことを改め、お前そうだよ。確かにリュウジは飛んで、ああ、すまなかった。なんや、はあ、もうええわ。じゃあ勘違いしたら飽きまへん。リュウコハンが水に流せ。リュウコハン仕方なく、ああなんで残念そう。バッチはその辺のけじめをつけに来たの。ちょっと待てよ。
エデンはあの化け物。確かにエデンは今原因不明。俺たちはお嬢を助け、ユーコハンはいない。ユーコハンは、は、わっちにも詳しいこと。ユーコハンはこの怪現種代わりに、わっちは今日貸しましょう。アンさんらの言葉を信じ、なんとかしてエデンにログインし、侵食。おそらくな。あそこなら心当たりが。六本木新都庁の地下研究所、あそこの、あのマシンは岸辺理恵が作らせ、ユーコハンは遊母としてエデンにログインするために望みがあるとすれば、ユーコハンがひどい目に遭った決壊の場所やから。可能性があるなら行ってみようぜ。いいよ。せやけど問題が一つ。新都庁は数日前に巨大なデジモンが出、正面から中に入るのは無理。それならどちらにしろ研究所の中も防衛隊。そういうことなら任せな。世界の危機とか謎の化け物の話はよくわからねえが。おいおい、いいのか。ガキどもにばっかり一丁派手にやってやるぜ。死の子で言ってる場合か。龍二の妹が危ねえんだろ。どうする。